松市リターンライダーで小峰マンチャンネル管理人です。今日は近所なので原付モトブログです。今日ご紹介するのは鎌倉湘南のツーリングスポット鎌倉光明寺の裏にある展望台からの夕日になります。すでに急いでたので撮影済みですが、これから鎌倉光明寺の裏手の展望台までまず原付でご案内したいと思います。光明寺までの道のりについては最後の方に以前高倉健さんの墓碑を訪ねた時の動画をご紹介しますので参考にしてみてください。結構分かりにくいので動画をご覧になっていただけると嬉しいです。こちらのように第一中学校を目指していただけるとお分かりやすいと思います。トンネルが見えてきたら左折です。第一中学校を過ぎるそこに展望台があります。見えますでしょうか。こちらに一つ展望台があります。そしてこちらにもう一つ展望台があります。 GoPro なので夜間の撮影には弱いのでご覧いただけるかどうか分かりませんけども、今展望台から海の方を見下ろしております。今回の元ブログはこちらから夕日それからマジックアワーを撮影しております。著作権フリーの音源とともにご覧ください。それではどうぞ。いかがだったでしょうか。今回の原付モトブログは鎌倉湘南のツーリングスポット鎌倉光明寺の裏手にある展望台からのお夕日とマジックアワーをお伝えしました。
光明寺までの道のりについては、以前お伝えした高倉健さんの墓碑の時の動画はこちらの方に出てくると思いますので、参考にしてみてください。またまだチャンネル登録をされてない方がいらっしゃれば、ぜひチャンネル登録をお願いします。元ブログ作成の励みになります。今回もご視聴ありがとうございました。それではまた。